来月から別の店舗の店長も任されることになり、その店舗には今後、週2回ほど訪問する予定です。その店舗は全員が初めましてですが、スタッフへの対応で気をつけた方がいいこと、業績を上げるために積極的に行った方がいいことありますか？よろしくお願いしますということなんですが、まずはですね、みんなにいろんな話を聞いた方がいいです。リーダーっていろんなパターンがあるんですが、別店舗の店長も、任されるという風になった時に、おそらく2つの店舗で、同じパフォーマンスを発揮するのはかなり難しいです。ボス型のリーダーと共感型のリーダーみたいなんですよ。ボス型のリーダーって命令するタイプです。あれやってこれやってって言って。で、俺についてこいみたいなタイプです。で、こういうリーダーって、やる気がない組織では俺についてこい系のリーダーの方がいいわけですよ。まあ、例えば飲食店のチェーンとかみたいに、バイトの人が多いとか、やっぱりやる気が少ない人が多いみたいな、そういう業界では俺についてこいみたいなオラオラ系の社長が、結構うまくいったりするんですよ。ところが、複数の店舗をやろうと思ったら、俺についてこいってやりたくても、ずっとそのお店にいるわけじゃないから、そのパフォーマンスが発揮できないんですよ。じゃあどうすればいいかって言ったら逆に共感型のリーダーって言ってみんなの話を聞いてあげる相談役になるみたいな感じのリーダーになって、で、そうするとお店の人たちが自分の頭で考えなくちゃいけないんですよ。で、これはある程度モチベーションが高い集団じゃないと使えないテクニックであるんですが、でもそれをやってあげると勝手に動く集団が作るんですよ。こうすると初めて2つの店舗で今までよりもいい業績が上げられるようになると思うんで、僕だったらそういう共感型のリーダーシップを発揮しようとですね。